今日こんな格好してさ、久しぶりにね、今日ジェイコブの、取材があるっていうんでさ、ね、スーツ着てみたんだけど、暑いね、これ無理だな、もうね、これで仕事してたっていうことがさ、なんか信じられないくらいで、でやっぱね、ね、お腹がこう滑ってさ、だんだんね、その、なんていうかな、服装なんかも変わってきてさ、で環境ってどんどん変わってくるわけだな。でそれにそうしてさ、みんな環境が変わってきてるわけだから、まあ、それに基づいてやっぱさ、生活だとか、ね、服装だとかさ、そういうの変わってくるんだなっていう気がするよな。でさ、やっぱ夏ね、この格好でじゃあ仕事したとするとさ、やっぱり冷房今この状態だとさ、もう今今日ね、朝ラジオ体操しただけでさ、汗だくだもんね。もうこれもう少しなんていうかな、冷房下げてくんないと仕事できないよねってこと。でそれは正しいのか間違えてるのかは別としてね、とりあえずさ、環境が変わるとね、人って変わるわけじゃん。で、ね、今、昨日方針会があってさ、で、今日、明日からうちは、17日まで、夏休みになるよね。で、その時にさ、それぞれがみんなほら、で、今まで仕事をやってて、休みの時のさ、なった時に、環境変わると思うんですよ。で、環境変わるとね、一つのメリットはね、考え方がね、変わるんですよ。で、また仕事に戻った時にまた考え方変わるわけね。で環境が変わるといろんな目線が変わるから、その目線をね、何に、ね、活用するかってことだ。で僕はね、大体休みの時っていうのは原稿書いてるよね。で原稿書いてる理由っていうのは何かっていうと、原稿書きながらさ、いろんなこと考えるんですよ。だから次の作品こんなんでどうかなとかさ、ね、今頼まれてるやつがこのままで進めてさ、読み手にとってね、価値があるかどうかってことを検証しながらさ、要するに原稿書くわけだ。で、そういう考えでいくとね、いつもいつもこう頭の中の切り替えって大事なのね。で僕はさ、学生時代からさ、起業してるわけだ。で学生時代に起業したら、起業ったって、アルバイトの延長のような仕事でさ、大したことはしてないよな。でもさ、その大したことしてない、けども起業したっていうさ、実績があってね。でその時にさ、いろんな環境があるわけだな。学生時代にさ、一緒だった人、ね、あとは、例えば中学校、高校、ね、あとは我々専門学校行ってる、ね、でその時の環境ってさ、周りの環境全然さ、一緒なんだけど、ね、仕事に関わるとさ、全部環境変わるわけじゃん。でだんだんさ、要するに全く違う人生を送ってくるから環境変わってくるんだよね。そうこうしてるうちに結婚するやつもいればさ、ね、そのまま独身貫くやつもいれば、ね、バツイチなやつもいるわ。でそういう環境がさ、どんどんこう変わってきてて、みんな考え方が違うわけじゃん。で、それってね、実は正しいことなんですよ。正しいっていうか当たり前のことなわけだ。で、僕はね、今こう会社の中でやってて、今、ね、会社の、ね、トップやってるわな。で会社のトップの環境ってどういう環境かっていうと、人任せにできないんですよ。あともう一つは要するに全部責任しようしかないわけっていう環境なわけ。いや例えば前職の会社でね、いくら部長だね、事業部長だって言ったってね、せいぜい会社の中の一員なわけだよな。責任取るって言ったって別にさ、会社辞めちゃいいじゃんってことにもね、あるわけじゃん。でもさ、代表者ってね、それできないんですよね。辞めるには辞めれないわけだから、新しいことを常に考え続けないと、要するに会社ってダメなんだよね。でこれ極論からいくとね、このちっちゃいところからどんどんさ、こう会社も大きくなってくるじゃん。で一人二人の時の環境とさ、ね、10人20人の環境とさ、ね、50人100人の環境、ね、今度100人超えた環境ってさ、違うわけだよな。でその違う時にどういうことを、みんなが考えて行動するかってことは、まずね、僕なんかは、ね、要するに部下を育てるってことが一番優先するわけ。なんでかっていうと、これはね、部下を優先することによって自分の環境を変えることができるんですよ。なんでかっていうと、ね、例えばさ、今、ね、うちの部署の中でさ、いろんな仕事してる人がいるよね。でさ、部下育たないとさ、ね、要するに自分の身の置き所の変化がないじゃん。だからずっと同じことをやることになっちゃう。で仕事してる中で、ね、どんどんこれが人入ってくるよね。で足んなくなるともっと人が入ってくる。でそうすると部下が入ってくる。で部下を育てることによって自分たちの今度違う環境にさ、ステップアップできるわけじゃん。ところが部下の環境を育てられない、もしくは部下がつけられない部署だと、これは環境としてね、変わりようがないんですよ。だから成長がそこで止まるってことで、それがゆくゆくね、だんだんこうね、
ね上に行ってってさ、で今度部署任されるね、前職の会社ではそういうことはなかったけども、うちの会社だったらね、最終的にはさね、今7社あるんだよな。7社のうちね、3社か4社はさね、要するに誰かが社長やらないとさ継続できないんですよ。だから誰かが社長にならなきゃいけない。で社長になるっていうのは何かっていうと格段に違うってこと。要するに責任の範囲が格段に違うんですよ。なんでかっていうと辞めるわけいかないから、ね、であとはね、要するに当然だけどさね、融資を受けるときに連帯保証人の判子さんみたいなのすると全財産をかけなきゃいけないんですよ。ね、社員の場合は全財産かける必要ないじゃん。ね、そうするとここの部署で全く人生が変わるってことだから、ね、それを望む人とさ望まない人っているんだよな。でやっぱり望む人っていうのは積み重ね積み重ねで自分の環境をね鍛えていかないとダメだってこと。精神状態もそうな。要するに24時間ずっと仕事のことを考えられる人しか代表者になれないと思いますよ、これから の世界はね。なんでかっていうと例えばね、上場企業の社長なんかねとかいるけどさ、ね、いろんなやつ見てますよ、ね、遊び歩けてるやつもいればね、仕事に没頭してる人もいるよね。でもさやっぱりね、代表者のカラーでその会社っていうのは成り行きが決まるな。ダメな社長の会社は確実に会社自体がなくなってますよ、うん。で今ね、地道に仕事を繰り返し繰り返し継続させるには何が重要かっていうと、まず技術力とね、要するにあとは要するに、お客さんから見た時のね、要するに、ニーズだよな。要するに我々の仕事がお客さんから見てどのように判断されてるかってことが一番重要なわけ。不要なものはさ成果出ないんですよ。一生懸命頑張っても出ないね、ある意味ではですね、そこのニーズに合ったもののマッチングを考えながらいつも事業計画を考えるってこと。今僕はいやね、いろんな事業計画を考えていろんなことやってる、ね、今度お客さんから見てみるとさ、なんで美術館なんだと思ってる人いるよね、うん。でもさこれについてね、今12日から、まあ、僕じゃないんだけど、代理人を、ね、依頼してさ故宮博物館に打ち合わせ行くことになってるんですよ。これ世界の作家だから、ね、日本だけの作家じゃないですよ。でこれがまた故宮博物館とか大博物館とかに出るようになると、このまたさ新しいその、ね、文化がね息を吹き返すと、今こうほぼ死にそうな状態になってるところを息吹き返すとどれだけのね、要するにその、まあ、遺産というかさ、ね、資産というか価値になるかってことねを考えた時に、やっぱりここの部分で、今やるべきことを今やっていって、これをまた事業計画の中に持ち込んでいくってことやってるわけだ。飲食店も今やってるね。おかげさまでマッサージもやっててさ、今度のまた夏休みに、2回くらい行く予定でいるんだけど、ね、別にちゃんとお金払ってね、事業成り立ってるわな。やっぱりこれはさ、ね、今度次にのステップとしては、要するに駅前店舗の空中店舗ねの利用方法、小さい教書の店舗にね、要するに価値がないじゃん、今ほとんどないちゃってる。でそういうところに例えば持ち込むことのできるノウハウがあれば、非常にここのところもね発展性があるよねってこと。あと付加価値ね、考えたらね、おかげさんでさね、今2ヶ月目ですよね、2ヶ月目でね、売上規模はさ徐々に伸びてきていて、多分3ヶ月で黒点する形になってるわけだ。これは価格は安いけども付加価値は高いで、今の日本の経済構造でいくとね、付加価値の取れる仕事ってほとんどないですよ。で今消費者金融法がさね、施行されてからね、今付加価値の高いさ金融業がもう衰退しちゃったわけじゃん。そうすると今までのマネーサプライの比じゃないくらいマネーサプライの分量減るわけだ。だから景気を浮揚するために今度はね、多額なさハイパーのマネー突っ込まなきゃダメだってこと。で当面はね円高に進むかもしれないけど、将来的にはひょっとするともう世界の中でお金の価値がなくなってくる、ね、これはもうどこの国も出飲みをやらざるを得ないような事態になりかねないわけじゃん、ね、その中で僕たちがじゃあどうやって生きていくかっていうことで考えた時に、実業をじんわりじんわり進めとくことですよ。じんわりじんわりでこれを進むことによって、要するにうちのねシェアは拡大するってことね。昨日の個別相談、昨日だったっけ、昨日かの個別相談の人で、ね、ね、関西に不動産持ってて関東に不動産持ってるわけだ、ね、うちに相談来たら全部まとまっちゃったじゃん。
うん、なんでかっていうと、で大阪支社が動いてこちら の横浜の、ね、人間が動いてで結局そこで決着つくよねってこと、こんなことって今まであった？ないんですよ。だから、ね、今のこのインフラ、我々が進めてるインフラねは確実にこれから、ね、ニーズにマッチングするような不動産コンサルタント会社として生き残れる、ねっていうか急激にね伸ばすことのできる素養があるってことね、考えて、まあ、やってるわけだ。まあ、今ねいろんなことをこれからねやっていくんだけども、それでさらにね、まあ、いろんな人入ってきますよ。今もうまた募集してるからね、またいろんな人入ってきます。文化がいっぱいいろんな人来るんだ。でその中でさっき言ったようにね、経験した人たちは文化が違うからね、でそれをじゃあどうやって育てていくかってこと、どうやって協力して新しい文化を作っていくかってことを考えて、次世代の文化ね、あと構造を作っていくこと、でこれを一応頭の中に入れてね、毎日行動してもらいたいと思いますね。お願いします。以上。